はい、こんにちは。今回はですね、ランサーズさんのお話をしたいと思います。ウェブライティングのですね、副業のお話です。で、ランサーズさんのですね、こう、タスク案件というのがあるんですけれどもですね、ランサーズさんというクラウドソーシングサービスのですね、サイトさんがあるんですけれども、そちらですね、こう、タスク案件っていうものがあってですね、まあ、2時間の制限時間があって、で、まあ、簡単に終わるテキスト、まあ、比較的簡単に終わる、こう、テキストの、まあ、募集のですね、お仕事案件みたいなものがあるんですけれどもですね、そちらでですね、昨日ですね、こう、3000文字の案件があったんですよ。で、5件募集してたんですね。だから、こう、5人の方がですね、こう、応募してくるんですよ、通常。で、まあ、5件のうち3件埋まってたんですね。で、それ、5件のうち5件埋まっちゃうと多分、その、他の人作業できないじゃないですか。で、多分ですけれども、誰かが作業中になって、例えばまあ、5件のうち3件埋まっていて、完了していて、残り2件という状況だと、まあ、例えば2人の方がですね、こう、作業開始ボタンを押してしまうと、他の方がですね、作業を開始できないかなと思うんですよ。作業開始ボタンを押せないかなと思うんですよ。それで、で、まあ、ランサーズさんのタスク案件だと、まあ、制限時間は2時間でですね。で、私、カフェにいたんですけれども、夜でですね、そのカフェの、閉店時間までも2時間しかなかったんですよ。だからまあ、ちょうどいいかなと思いまして、まあ、もうこれ、作業開始ボタンを押しちゃおうと思って、開始ボタンを押したんですよ。で、3000文字じゃないですか。で、もうこれ2時間で書けるかなというふうにちょっと思っていたんですけども、まあ私はですね、まあ割とこう得意な、まあジャンルだったのでですね、まあ大体1時間半ぐらいで終わりました。ということは、こうスラスラ書けた時にですね、私は30分のうち1000文字の、テキストを書くことができるんだなというふうに思いました。で、あとまあその案件はですね、こう画像も必要だったんですけれどもですね。その画像もですね、5枚とも、まあ、その場で撮ったんですよ。まあ、パソコンでですね、文章を書いていて、で、スマートフォンがありますからですね、スマートフォンで、写真を撮って、パソコンにですね、このスマートフォンを繋いでますので、そこからですね、写真をですね、スマートフォンで撮った写真をパソコンに転送して、パソコンから、ランサーさんのサイトに画像をアップロードするっていう、そういうやり方をしております。しました。そういうやり方を。で、まあ文章書き終わったっていうことなんですね。で、まあ得意な文章であれば、スラスラ書ける文章であれば、30分のうち、1000文字書けるってことなんですよ。私の場合。で、それよりもっと早い方にしてみ、とっては、遅いと思うんですよ。で、まあ、これよりも遅かったからどうっていうことでもないかなというふうに思うんですよ。で、つまりま、どういうことかと言いますと、まあ、その人のですね、こう、現在のレベルに応じて、それぞれの速さで作業すればいいかなと思うんですよ。あるいは、それぞれ速さに見合った案件を、その人なりにこなしていくというか、まあ、そういうことをしていけばいいのかなと思います。どのくらいの速さで書けばいいんだろうかっていうよりは、まあ、自分の、できる範囲の速さで書いてもいいんじゃないかなというふうに思いました。で、例えばですけれども、まあ、そのタスク案件でですね、まあ、文章を書く案件があると思うんですよ。ライティングの、まあ、ランサーズさんでですね。その時に、まあ、例えばこう、100件の募集があったとしますよね。で、そのうちのですね、まあ、まだこう、数件、2、3件しかまあ、完了していなくて、まだまだこう人が埋まらなそうだなと思った時はですね、まあ、作業開始ボタンを押さずにですね、こう自分のパソコンの手元のファイルですね、例えばワードファイルなんかでもいいとも思いますし、あるいはこう Google ドキュメントというですね、こう文章ファイルをですね、こうオンライン上でアップロードして、で、まあ、そこに保存しておけるっていうサービスなんですけど、そこにですね、こう打ち込んで、置いてもいいかなと思うんですよ。打ち込んで、で、出来上がったら、ランサーさんのそのタスク案件の作業開始ボタンを押して、で、そこのテキストを埋める
欄にコピーペーストして文章をコピーしてペーストして、で作業完了ボタンを押すっていう、それがまあこう1000文字とかこう2000文字とかでもいいと思うんですよ。でそれでこうまあランサーさんのタスク案件ってこう2時間なので、制限時間がその時間にこうかけそう、その時間にかけそうもないなと思った場合は、そういうふうにこう自分のパソコンの中で案件をこうファイルに打ち込んでおいて、でそれがその文章がですね書き終わったら、作業開始ボタンを押してコピペして、で作業完了ボタンを押すっていうやり方をしてもいいのかなと思います。ということで、今回はですね、ランサーズさんの、タスク案件についての動画でございました。こちらの動画は以上です。失礼します。